この技、前提のトリックって何ですか？キックマウント、前提の技になります。なるほど。通常のツータラとは違う形で入ってきたツータラみたいな感じなんですけど、ちょっとゆっくり見せてもらってもいいでしょうか？はい、まずは一般的なキンクの形を作ります。左手でスローして右手で 1.5 マウントをします。で、もう片方で 1.5 マウントをします。ここまでは通常のキンクのマウントの形になります。そこから両手のヨーヨーをクロスしてトラピーズの形にします。なるほど、ありがとうございます。ヨーヨーを弾くときにうまく勢いをつけるために意識していることとかってありますか？ああ、そうですね。手はなるべく小さくというか大きく動かさないことは意識してます。ああ、なるほど、そうなんだ。なんか無理やりグッと力入れる感じじゃなくて、本当手の動きは最小限なんだね。はい、ヨーヨーが流れる方向にやってあげる感覚です。なるほど。まあヨーヨーの流れに逆らわず身を任せちゃう感じの方がいいのかな。なるほど。結構ここのヨーヨーがクロスするときはヨーヨーの衝突が結構起こり得るポイントでもあるので、うん、そんなに極端にはしなくていいですけど、ヨーヨー同士が衝突しないように、うん、奥行きを意識して乗せてあげるといいと思います。なるほど。話しすぎも良くないのね。話しすぎだと糸とヨーヨーがこうグニャンとなってしまいますし、うんうん、近すぎるとそれはそれで衝突してしまうので。なるほど。なかなか難しいところだと思います。じゃあ最初はもうぶつける覚悟でヨーヨー1個分の感覚を身につけなきゃいけないわけですね。そうですね。なるほど。糸の滑り、うんうん、糸がクロスしてこう重なり合う感覚っていうのが分かっていくとだんだん慣れていくと思います。なるほど。スイッチバックからまたさらに糸こする感じだもんね。あ、そうですね、はい、はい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 。なるほどなるほど。ストリング同士の摩擦を意識しようということですね。はい、ありがとうございます。今のピンクの形から何か応用ってあったりしますか？はい、最後のマウントの形から 1.5 マウントの形で持っていく技があります。なんかそこから先もまた予感させてくれそうな。そうです。もう何にでも発展できそうだね。なるほど、ありがとうございます。今回使用したヨーヨーは何でしょうか？はい、ターニングポイント社のアンタングルになります。 3A の専用のバイメタルとして開発されたものですね。最近 1A 用のモデルは幅広がトレンドなんですが、3A 用は幅が狭め、その分直径重視のセッティングでよく回るし、余計なストリングにも乗りにくくなっています。ぜひ 3A を始める方はアンタングル、もしくはこれのモノメタル版エンタングルなどよろしくお願いします。この動画がためになったと思った方はチャンネル登録、グッドボタン、そしてコメントをよろしくお願いします。コメントの方はね、よかったら質問とかも受け付けてますんで、質問やリクエストなどもどきどし送ってください。よろしくお願いします。というわけで、キンクのシンプルなバリエーションを今回紹介していただきました。ここからツートラ系に様々派生できると思いますので、数が合わさるとあなたのオリジナルの組み合わせができるかもしれません。ぜひお試しください。というわけで、3A のチュートリアル、また次回お楽しみに。さようなら。